ヶ岳というところに登りに行きます。関西で一番高い山で 1900m ちょっとあります。今5時前です。行者トンネルの東口の方から登っていきます。往復7、8時間ぐらいのコースなので、頑張っていきたいと思います。ちょっと暗いね。うん、顔見えてるかな。今車の中でイザサ寿司を一口食べてます。ホテルでもらいました。はい、じゃあもう少しで出発します。はい、行ってきます。Let's go. 餃子館トンネルは今通ることができません。ロープが張られている。ここからスタートで出るし、登山道の一部は世界遺産に登録されてます。大峰奥掛道という熊野古道の一部になります。そこを歩くのが楽しみです。朝日が昇ってきてる。ここからスタートです。峠一丁どういうこと？本当だ。峠二丁に着きました。ここから大峰奥の掛け道までは40分ぐらいだそうです。途中道に迷いそうになりましたけど、この木にテープが巻かれてあるので、これを目印に進んでいくと迷わず来れました。結構暗い時来るとあの目印も分かりにくいと思うので注意が必要かなと思います。これで山頂に着きました。道が骨道っぽいですね。峠やっちゃおう。きついね。きついね。急だ。峠五丁です。この辺から急登が終わりました。7丁あれ6丁はわかんない。道の間にか過ぎた6丁、ね。8丁。かわいい鳥がいたね。いたね。9丁。あ、もう9丁。うん。早いね。何丁まであんだ。10丁かな。10丁。はい。登山口からちょうど1時間ぐらいで一の峠に到着しました。やったぜ。休憩できる場所を探してるんですけど、なかなかないです。お腹すいた。綺麗だ。状態どうだかね。ねえ、こっちは昨日の思った大台ヶ原ですかね。サバ寿司です。八重山小屋を目指していきます。大峰奥掛け道。掛け道熊野古道。おー、ここからここら辺かな。さっきそこの木のところで休みました。餃子ガエルトンネル西口からの道との分岐に着きました。けど今こっちは行けないみたいですね。トンネルもなんか閉鎖されて行けないんだよね。うん。弁天の森山頂に到着しました。ここに三角点もちゃんとあります。確かに森感がちょっとあります。うん、気持ちのいい稜線歩きが続いてます。
ここはなんかの群生地です。この草が大量に生えてます。そしてあっちに登る八景ヶ岳が見えてます。こう行って尾根伝いに行って八景ヶ岳、木の後ろに隠れてますが、ここを目指していきたいと思います。けど未遷です。全然違え、やや山かと思った。あと 0.9 キロだって近いじゃん。やったやったぜ。八景ヶ岳も近いね。すごい大きな小屋があるところに着きました。長かったね。うん、あ、トイレがここにある。よっしゃ、じゃーん、イエーイ、伊勢に到着です。よっしゃ、やった。今何時だ。8時4分。おお、早い。3時間か。結構かかったね。上に袋いる。袋？マスクしてる。本当だ。かわいい。じゃあちょっと休憩します。柿の葉寿司食べます。柿の葉寿司って何ですか？柿の葉でくるんだ寿司。なるほど。合ってるかも。おお。あ、思ったよりなんかお寿司の形してた。あれだね、目指すのあれか。まあ近いね。近い。あれをね、歩いてきた。八景山前期。かっこいいね。かっこいい。八景山は八景ヶ岳のことだっけ。うん、八景ヶ岳のエリアス。エリアス。到着しました。餃子の杖かな、うん、さっきもあったね、宮間に。じゃん。こっちはずっと登山道が続いてます。これを伝っていくと熊野の方に行けると思います。あっちが昨日登った大台ヶ原です。下山を開始します。まずは三まで戻ります。八景ヶ岳から20分で三線に戻ってきました。まだ朝9時半ですが、お昼ご飯食べます。カップ麺も食べ終わったので今から下ります。
あ、戻ってきました。帰ってきた。朝と違って綺麗だね。綺麗だね。はい、餃子帰りトンネルまで帰ってきました。6時間半、7時間ぐらい、うん、で帰ってこれました。疲れた。疲れたね。でもいつもより早いペースで帰ってこれてよかったです。この観光の時間ができました。無事関西の 100m 道制覇できてよかったです。ゴールデンウィークでした。ここで終わります。バイバイ。夏の滝に来ました。イエス、遠かったぜ。遠かった。八丁ヶ岳の登山口から約3時間。うん、約3時間。やばいね。遠かった。片山の海のところまで移動してきました。初和歌山。初和歌山です。おお、見えに見える。お、展望台に1人300円かかります。はい、お守りもらいました。後ろにあります。展望台までまた階段を登ってます。太ももがきつい。でっけー。でっかい。一番でかい感じ。立山とどっちがでかい？立山。うん、ああ、少量。お見せします。でかい。19。どうだった？おお、いいじゃん。きつい。おめでとう。シグイは見に来ました。なんだろう、橋の杭に似ていることからこの名がついたそうです。いいねとチャンネル登録よろしくお願いします。